午前中の雨は止みましたが、依然として午後に入っても冷たい曇り空、東京秩父宮ラグビー場です。大学ベスト4をかけました準々決勝、こちら東京からは法政対明治のゲームをお伝えいたします。解説は慶応義塾大学 OB、 フォワード第3列の選手として活躍されました、現在関東協会理事の濱本剛さん、実況竹林です。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。秩父宮第1試合は関東学院が筑波を下しましてベスト4進出を決めています。第2試合、まもなく明治のキックオフでゲームが始まります。レフリーは日本協会の相田真嗣さん、マイクをつけていただいておりますので相田さんの声も交えてお伝えします。法政にアドバンテージを見ていますがプレー続行、まずはハイパントできました。プレーが続行します。もう一度ハイパント、得意のモールを作ります明治。フランカーのゲンが行きます。このタックルが一つのポイントになります法政。さあ法政いい出足、ここからボールを出せばチャンスですが、明治にペナルティ。法政は非常にここできるという感じになりますね、はい、ただまあそういうわけで、押して有利にもできないということですね、はい。さあ従いまして一応これはキャプテンの大谷がフッカーの位置に入ったようです、はい、押し合いはしません。かなりこれ珍しい光景になりました。このスクラムハイパントを使ってきました伊藤、フルバックの前田かあるいは大久保か、ちょっとプレッシャーを受けている明治、下がりながらのパス、捕まえる法政、立って立ち上がって、もう一度明治、石井、起きて、そうですね、明治としてはもう一回フォワードに縦を生かして立て直した方がいいですね。今度は田中、そしてフォワード、しかし法政ボールになります、はい、スローフォワードです。あのバックパスのようなパスがスローフォワードになりました、はい、そして杉浦戻ります。いやこういう状態ですと杉浦自身もちょっとこう朦朧としている中での、はい、そうですね、よくですね頭を打ちますと1試合終わった後でも試合全然覚えてないことがあるんですね、そんな状態じゃないでしょうかね。前半は半分が過ぎました20分、まだ両チーム得点なし。さあ回していくがプレッシャーが強い法政、ここからボールを出せば法政チャンス、立ち上がって明治がダウンボールしたようです。今ね法政は2人で出てましたね、だから非常にいいことですね、1人で出るとかわされると、そのまま明治攻撃が継続できるんです。2人で出てますからどちらに逃げても捕まってしまいますね。ノータッチ、ノータッチです。岩倉がタッチに出しました。法政ボールのラインアウトになります。しかし点の取り合いが多い最近のラグビーのゲームの中で20分過ぎてまだ両チーム得点なしという珍しいですよね、はい、このあたりの原因というのはどうなんでしょうか。まあ、一つ言えば、いい方向で言えば両方のディフェンスがいいということが言えるんですけども、はい、一方で攻撃面を見ますとね、やはり継続するところでミスが出てるんですね、お互い、まあ、それはディフェンスのプレッシャーが強いからということも言えるんでしょうけど、そういうことでつながってないんですね、プレーが。さあ、法政チャンスか。内田が1回中に切れ込んでいく、ここからボールを早く出したい。時間がかかりましたが、これはボールにしてボールが出なかったという、はい、ボールが地面についてない状態でのパイルアップですので、逆の明治ボールになりますね、はい、これがラック状態で出ませんと法政ボールになります、ね、はい、はい、そういうことです。今度は通常のスクラム、そのままバイニングに気をつけてブレイクアップスクラム。ここまでのスクラム何回かありましたが、はい、
まだ優劣つけがたいですね、五分と言っていいんじゃないでしょうかね。これ五分に組めているということでどちらが締めたと思っているか、このあたりはどうなんですかね。これは、やはり法政の方が締めたと思ってるんじゃないでしょうか ね、ノータッチ、フルバックの前田、少しでも前に出て味方を待ちますが、明治がボールを取った。ナンバー8変わっている辻が突っ込んでいきます。やはり明治としては今日斉藤くんがいないんですよ ね、ですからやはり、フォワードの中心となってこう突破していく選手が一人やはり欠けると大きいですね。動きを見てましてもね、なかなか斉藤くんのようにぐっとこう前にボールを持って進む選手がいないんで、なかなかペースが取りづらいようですね。今日の明治はそのご紹介のあった東京高校出身2年生、日本 A 代表という形になっている斉藤もがいて、非常にこうトップ力のある選手なんですが、その斉藤が足の捻挫で欠場しています。伊藤は今日はハイパントが目立っています。マスクマ、明治にオフサイドがありましたか、それともノーボールタックルでしょうか。はい、おそらくまだ宙に浮いている状態で、要はディフェンスタタックルしたということですね。危険なタックルということで法政にペナルティ。いいかな、君たちも2番いいかい、はい、22メーターラインのわずかに内側、法政ボールのラインアウトになります。両チーム得点なしで前半24分、法政マイボールラインアウトですが、明治がボールを取りました。これもう一度タッチ、法政ボールになります。解説は慶応 OB の浜本剛さんにお願いしています。このセットプレーから法政一つのこう、はい、トライを取りに行く形というのはですね、どういったことがありますかね。ここは非常にね、バックスの攻めやすいポジションなんですよ。要するにゴールの真ん前でもないですね、なんと多彩な攻撃が出るできるポジションだったんで、ボール取りたかったですけどね。しかしこれはマイボール確保できません。マスクマ、明治にアドバンテージ、先制タックラー、逆転、法政のフルバックは前田、どいてー、ここここはカウンターに行きます。山下潰した、2人がかり、これが法政ですね。前に出てまして、はい、ディフェンス非常にいいですね。さあチャンスだ、今度は明治逆にチャンス、森藤が走る、戻ったのはマスクマ、プレーを切ります。法政のタックルも目立っていますが、はい、最近の明治法政ですと平成4年に法政が優勝した時も、はいはい、やはりタックルの強いチームでしたよ ね。やはり今日の明治もそうですし、その時の明治もそうなんですが、やはりかなり厳しいタックルを繰り返してやられますとね、今まで取れてた自分たちのペースとちょっと違うぞという、 こう浮き足だった状況が生まれてきますんでね、そうするとやはり法政としてもチャンスが生まれてくるんじゃないでしょうかね。今日は明治はラインアウト6本のうち5本確保、鈴木ががっちり掴んだようです。明治としてはもう一回自分たちのペースを取り戻すこと、すなわちゆっくりとしたペースですね、ゆっくりいくフォワードのペースに持ち込んだ方がいいと思いますね。そうしますとこうしたモールですね、はい、まだ行きます。モールでサイド、散らしましたけどね、松添が蹴ります。そして前田戻る、明治ボールのラインアウト。まだ両チーム得点なしで前半は27分になります。なかなか両チームが2次攻撃3次攻撃といい形でボールを出せません。これ OK ですか、いいよ、赤これよ、
ちょっとね今日明治はねボールの扱いが軽いですよね。今のもラインアウトで取ったんですけど、フォローした選手にポッとこう放ってしまったりですね、しっかりとこれは確保して、しっかりと押さなければいけない選手ですね。アクシデンタルオフサイドで法政ボールのスクラムからハイパント、これが高く上がります。一打山下キャッチ、しかしまたプレッシャーです。法政明治にボールが出そう。法政明治、この大学選手権では過去3回の対戦がありますが、法政の2勝1敗です。ご紹介しました平成4年度の準決勝で法政が勝ち、翌年の平成5年度決勝で明治が法政に勝っています。さあ法政連続試合チャンスか、ここから早くボールを出したい、はい、早いテンポですね。明治戻りが遅れている。明治の選手が今全部遅れてますね。左にラインができている、はい、その左へ内田から入江、25m ライン超えた。さあチャンスだ法政、もう一度左へ松隈、明治は早く戻りたい。アンプレアブルスクラム、ラックでのアンプレアブルプレーできない状態で法政ボールのスクラム。まあおそらく見ていただいている方は分かると思う、広い画面だと分かると思うんですけどね、ゲインを切ってラックになった時に明治の選手非常に多い人数がオフサイドの位置にいるんですよね、その時にボールが出ればですね、オフサイドプレーヤープレーできませんのでね、非常に法政のチャンスになりますね。もう一度バックスで行く、抜けた、インゴール、先制トライは法政、最後は11番の浦部。バックスの展開力でまず先制トライを挙げました法政、はい、今のもですね、法政いいタイミングでラックのボールが出たんですよね、ですから明治 のディフェンスラインもですねしっかりとこうクラウチングする前に、ディフェンスしなくちゃいけなかったんでどうしても穴ができますよね、そういうテンポの速さが生んだ法政のトライだったと思います。それとバックスのディフェンスでちょっとこうギャップができて抜かれるという場面明治ありますね。そうですね、はい、今見てますとねバックスのディフェンスのラインの幅が広いような気がしますね。この位置からは決めた浜松、ワントライワンゴールで7対0、このラックからですけどね非常にいいタイミングでボール出ました。ここから裏から、はい、裏からクロスで入ってきたんですね、つまり右左サイドのウィングが回り込んできた、はい、そういうことですね。外側のセンターにパスをせずに内側に、ウィングに返したというプレーですね。手元の時計で後半、前半の残りは3分になりました。8番気をつけて、8番、明治8番、サインプレーを使ってきたが捕まった。スローフォワードがありました、はい、先ほど浜本さんがこの残り時間で明治は点を取りたいとおっしゃってましたが、はい、法政にとってみるとこの残り2分のディフェンスというのは大事ですね。そうですね、やはり前半を勝って折り返すとはやっぱり後半のムードが全然違いますね、いけるんじゃないかという気になってきますんでね、まあ、法政としてはここで前半なんとか0点に抑えるという意識よりもむしろ攻めるという意識で結果的に点を取られないようにした方がいいと思いますね。まあ、他のスポーツでもそうですがこの前半終了間際それから後半が始まったばかりというのは非常に得点を、ね取られるケース取るケースが多いですよね。さあ明治行きます、田中、今度はフォワード、連続試合できますか。明治押しています、 10m ラインです。ここでまたプレッシャーを受ける。10m ノーアドバンテージ、こっち
構成にノック10メーターバックがありました。明治はですね、今日今も飛ばしパス使いましたけど、法政のディフェンスのプレッシャーが非常に早いんでね、要は飛ばしたパスはなるだけ使わない方がいいと思いますね。むしろディフェンスが詰まったらですね、バックスがクロスを入れるとか近いところでポイントを作りに行った方がいいと思いますね。それでボールを連続して取ってフォワードを寄せてモールで押し込んで非常にいい状態になった時にだけバックスに出せばいいと思いますけどね、外へ外へ行くことによってだんだんこうグリーンラインが遠くなっていく、はい、そうですね、そういう傾向が見受けられますね。さあここのペナルティーゴールは狙います、ペナルティーキック狙います。いや、画面は山口と出ておりますが13番の松添が蹴ります。松添は1回戦の流通経済大学戦でもプレースキックを蹴りました。この時は10本蹴って5本成功。長崎北陽大出身の2年生松江。これも外しました。やはりね、明治としては前半3点でも取っておきたいという気持ちが今表れてましたよね。ここで前半終了です。明治4人のコーチがちょっと渋い表情で選手をこれから迎えます。前半終了、法政が7対0とリードしております。前半を振り返っていただいて、はい、まず明治が 22m ラインの内側まで入ってのプレーというのはほとんどできませんでしたね。そうですね、まあ、一つはミスが多いということとやはりボールが軽いですね、今日はボールの扱いが、はい、ですからもうちょっと明治はこうタイトに、フォワードがもっと寄って、しっかり前に押して、ゆっくりとしたペース、自分たちのペースを取り戻すことが大事だと思いますね。若干ちょっとね、法政のプレッシャーに慌てておりますね、はい。まあ、前半リードされて折り返しというのは対抗戦でもなかったことではないんですが、はい、ただ精神的な面でちょっとおかしいなと思っているのか、まだいけるという気持ちがあるのか、はい、このあたりが大事なんでしょうね。そうでしょうね。ですから多分今日 の試合の始まる前まではかなりいけるのではないかと明治多分思ってたと思うんですね。しかし始まってみたらそういうわけにいかないので、前半の半ばぐらいからだいぶこうバタバタとこう慌て始めているような感じがしますね。法政は前半29分に浦部のトライで5点、そしてゴールも決まって7対0とリードして折り返します。これが前半のトライシーンです、はい。このいいタイミングでラックが出ましたね。で、明治のディフェンスがギャップはないんですけど、外に流れるところをですね、外に流れてますね。この、はい、ここにパックリとこう、ギャップができた、間ができたところに、ウイングですね、左のウイングがうまく入ってきてそのまま、トライということですね。ですから、まあ、トライになった要因としては非常にいいタイミングでこのラックが出たということですね、はい。それとよく見てましたね。これで全部明治のディフェンスが外側にドリフトしていってるところを内側をついていきましたので、完全にここにギャップができましたね、そこをよく見たプレーでしたね。これ、おそらくラックの状態の時にサインを出してるんだと思いますけどね。逆サイドのウイングがそのできたギャップにすっぽりとこう入っていきました、はい。このトライの後のゴールも決まって7対0と法政がリードしています。7対0と法政リードで後半に入っています。大正13年創部の法政は昭和39年度からこの大学選手権が始まっていますが、第1回の優勝チーム、その後優勝から遠ざかった時期もあったんですが、平成4年度に25年ぶり3回目の優勝をしています。さあその法政がプレッシャーを受けながらボールを出しそう。立て、越えない、それダメ。オーバーザトップですね。平田が俺と言ってますが、平田にオーバーザトップですか、はい。ここは狙います。中西監督、法政大学から新日鉄釜石市でフッカーで活躍しました。今年から中西監督が指揮を取っています。タックルがどれだけ
通用するのか、はい、そしてゴール前のミスがなければという話がありましたが、そのミスなしで前半に見事なトライを一つ挙げています。そして後半最初のこの得点のチャンスを得たのが法政、入れば10点差になります。ペナルティーゴール、右に外れました。 22m ドロップアウト。前半最初の得点のチャンス、法政ペナルティーゴールは失敗で7対0。後半始まって6分です。浦部が持ち込んでいく。だから離して。10メーターライン越えました。明治陣内。サイドを突いた岡本抜けた。ここからのゴローは22メーターライン越えた。この学校、この学校早く出すチャンスですね。バックスラインはできている。しかし明治のディフェンスラインもできている。バックスへ捕まえた。ギリンラインの前、離してタックルされたボールを離しませんでした。法政、しかもちょっと不服な表情したんでしょうか、はい、10メートル下げられました。ここは明治はペナルティーキックタッチを狙いました。先ほど同じような位置での明治ボールのラインアウトの後、はい、まあ、フォワードで行ったらどうかという話だったんですが、バックスで行きましたね。先ほどバックスで行ってやはり強いディフェンスに阻まれてノックオンになってしまいましたよね。だから、まあ、選択、なんですかね、プレーの選択にはいろいろあるんですけども、先ほどはやはりボールで行くべきだったと思います。今度はピーロー、しかし法政確保。内田、岩倉がキックを使います。待って、追求を我慢して。前田が走っていきます。うわっと、ノックオンだ。相手のミスがありました。これはペナルティではありません、はい、鈴木が言ったんですがスクラムです。スクラムですね。まあ、明治がここで敵陣に入ってきましたけども、今のようなこうミスが、法政のミスですね、はい、こういうことが一つあって流れが変わるというケースがよくあるんですよね、ですから明治としてはここ敵陣に入ったボールを大事に大事にしたいし、法政としてはやっぱりなんとかゲインラインの手前で止めたいですね。法政見て、そこ見て、上げて上げて。しかしなかなか押し切れないような感じ、はい、クラブはバックスへ、さあ抜けた、森藤、明治にアドバンテージを見ています。連続して出した。しかしゲインラインの前、そう、構わない。法政のタックルは生きています。オーバーザコ、法政オーバーザコ、ゴールまであと5メーター。3番離して、ノック10メーターバー、ノック10メーターバー、10メートル下がっていませんでした。明治にもう一度ペナルティーキックということになりますが、ここのプレーの選択はフォワードでボールを作っていきそうですね。大学3連覇を狙います明治大学が後半に入って7対0とリードされています。フォワードでいきます。抜けるか、止めた。法政、法政手にかぶらない、手にかぶらない、離してる。田中がボールを持っている。もう一度モールだ。ここは明治は一人にならないように、法政立ってボール浮かして、そう、もう一度モールだ、はい、しっかりとバインドをしてゆっくりでいいんです。ゆっくりバインド出た方がいいですね。法政がしかしここから前にいいディフェンスしてますね。出しませんね。さあもう一度グラインドは、エリースアウト、5メーターの外に出しました。法政申し負けてないですね。ボールコラプシ
モールを崩しました。法政このあたり田中キャプテンが焦りませんね。はい、それでいいと思います、あまり焦らずにこれはゆっくり攻めたらいいと思います。いきますモール、モール継続、テニス、まだインゴールではない、フォース、明治ボール、明治ボールのスクラム。しかし法政がいいディフェンスしてますよね。後半はもう10分経ちました。11分半、法政にとってはこれは大きなディフェンスになりますね。はい、ここをやはりなんとか守りきりたいというのがやっぱり法政の気持ちじゃないでしょうかね。一人一人がやはりいいタックルをしています。今年の大学ラグビーの決めれば横綱格の明治に対して法政リード、その横綱が土俵際まで押していますがこらえる法政、押している法政、法政のフォワードの強さというのはですね、はい、明治にとってみれば予想以上というところもあるんでしょうか。そうでしょうね、やはりフォワードではいけるという気持ちが明治の方にはあったでしょうね今日はね。ところがやはりこのスクラムを見てもですね、もうボブ、それ以上に法政のフォワードが健闘してますんでね。第1列の選手を変えてきたんですが明治押し切れません。コラプシング、ここ法政コラプシング、ニーリング、ニーリン、ニーリン、はい、スクラムを選択しましたね。スクラム選択ですね、はい、この選択はどうなんでしょうか。どうでしょうね、押せると踏んだんでしょうけどもね、明治としてはあるいはバックスへの展開もあるのか。もう一度ペナルティ、法政、それで法政大学がですね、ニーリングをしやすいスクラムを組んでますんでね、そこでもう一度選択してですね、極端に言えばそのスクラムを押し続けてニーリングを取り続けてですね、最終的にその認定トライまで持っていこうという気持ちがあればね、それは一つの戦略でしょうけどね。上げて頑張って、法政しっかり上げて、法政しっかり上げて、押します、落とした、明治が落としている、明治ノックオンしてますね、明治ノックオン。いやスクラムが1回崩されかけた構成だったんですが、はいはい、粘り強いディフェンスでマイボールにしました。ここです。そうですね、スクラムをしていったところでボールが出てしまったんですね。それで田中君がやむを得ずそれを拾ってサイドを突こうと思ったところが法政のディフェンスがしっかり出てきましたね。フォワードにプレーにですね、ずっとこだわった明治としては、はい、これは間違いではなかったでしょうか。選択としてはやはり明治が一番その得点を取りやすい選択であったことは間違いないですね、ただ必ずしもそれが 100% ではありませんのでね、その結果として、得点につながらなかったということだと思いますね。ただし、あそこ同じポイントで、これで何回ですか、3回4回あった中で、全て同じ選択をするということでない選び方もあるのかなという気はしますけどね。明治第3列の選手が変わりました。川上が入ってナンバー8の辻が下がっています。このキックは有効になりませんでした。今度はラインアウトで明治マイボール。これまでキックが良かった内田がここでミスキック。こうなりますとまた明治はモールということになると思いますがね。そうですね、もう本当にゴールまで1メートルぐらいしかありませんのでね、そのままなで込んだらトライという感じですね。取った石、おっとこぼしている、法政の反則、はい、今のは飛び上がった下に入ったんですね、タックルね、はい、飛び上がってるプレイヤーにシュート入るなんてとんでもない。同じことをやったら次は出ちゃうよ。シンビン、次はシンビン、気をつけて。飛び上がってるプレイヤーの下に入るのはナンセン。
次は新品だ、いいね、という厳しい、そうですね、レフリーの言葉がありました。非常にあの危険なプレーですんでね、やはりあの次にそういうプレーがないように戒めるということは大切なことですね。シンビンというのは10分間の退場です。まあ、いわばですから退場前の警告になりました。モールで行きます。足を待たない、押せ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 ない、インゴールか、まだ戻す、構成の反則、こっち、もうここでの攻防がもう7分か8分続いてますね。もうこう手に汗を握るような攻防ですけども、まあ、あの結果的に法政はあのモールニーリングといってあのモールを崩す行為に出てしまっているんですけども、まあディフェンスとしては非常にいいディフェンスですよね。ずれました。明治もですね、これはまっすぐだけ押さないで、こう前のボールを持っている前のプレイヤーがスライドを左右にしてですね、相手の薄いところをもっとついた方がいいと思いますけどね。抜けたか、トライ、タイのボールを抑えたのは川上、途中から入った川上、大阪公大高校出身のこの川上、初トライはまさに生みの苦しみ明治。まあ、最後は明治のこのモールの選択でトライですから、これやっぱり明治あのフォワードとしては嬉しいでしょうね。先ほどまあ正面正面ではなく、はい、少しこうずらしてという話がありましたが、はい、その通りになりましたね。はい、あの真正面から押し合いを してもそんなにですね前に進めないんですよね。そこの力の加減で相手の薄い方にこうスライドをして薄い方をついていくというプレーで、モールは前に進みますので、今はその典型でトライになりましたですね。左中間から狙います。伊藤、右の太ももに故障がありますが、同点、後半の最初の得点は明治、1トライ1ゴール返しまして7対7の同点です。後半18分、7対7の同点、明治が試合を振り出しに戻して、さあこの密集は構成ボール、得意のハイパント、プレーオン、プレーオン、タンクラー2番離して、そう2人がかり、このタックルが冴えています。見えているのは 22m ライン、プレーオン、大丈夫だ、ダメだ、手出すな、絶対手出すな、ジャストなんだよ、ジャストなんだよ、ジャストなんだよ。ちょっとこの時間帯になりまして同点ですからエキサイトしてきます。まあ、そういったプレーもないようにというのが、はい、そうですね、試合前の間レフリーだったんですが、選手の興奮をこう上手にこう抑えてですね、ゲームに集中できるようにしてますよね。平塚、199cm、ナットストレート、解説は浜本剛さんです。後半の残りは20分ちょっととなりまして同点、後半勝負と言っていたのが法政中西監督だったんですが、残り20分のポイントは、はい、そうですね、ここまで来ますとその一つのペナルティーゴール、まあ、一つのトライでこうゲームが決まるような、状況ですのでね、いかに敵陣に居続けるかということでしょうね、はい、そうしますとやはり、その中で一つ二つこうペナルティーのチャンスが出てきますし、攻撃するチャンスも生まれてきますので、いかに敵陣に、行っているかというのが大きな勝敗の分かれ目になると思いますね。今は明治陣内、大久保、連続してボールを出せるか、法政、今度は逆サイド、プレーオン、
あ、法政はラックを作りに行ってますね。あえて当たって相手にこう掴まれずに自らインテンショナルラック、意図的にラックを作りに行ってますね。そこから早い展開をしたいというところですね、はい、法政一人選手が倒れています。ボールを動かして、ダメだ、君オフサイド。岩倉戻ります。オフサイド、ダメ、全然止まらなきゃダメ。法政にオフサイド、はい、ボールをキックしたときに前にいる選手はオフサイドなんですね。その選手は前にボールの方に進んではいけないんですね、とどまるかもしくは下がらないといけない、オンサイドになるまで、そうしなくてはいけないということですね。法政は選手が変わりました。1番の杉浦が下がって鶴永16番が入りました。後半に入りまして総力戦といいますか、選手のこの入れ替えも積極的に使って同点です。まあ、法政は関東大学リーグ戦3位のチームではありますが、優勝した関東学院あるいは日大とも互角のゲームをしておりますので、まあ、3位とはいえなかなかこのチーム力というのはありますからね、はい、そうですね、その通りのゲームを展開していますが、明治チャンス、動かないで、離して、そう、ブラインド、あ、早いプレッシャー、今度はオープンへ、ちょっと人が少ないが、明治はつないでボールを継続することですね。少しずつ前に出ている、飛ばした、誰もいない、黒崎のトライ、最後は1番プロップの黒崎、その前の飛ばしパスが見事でした、はい、普通はウイングのいる位置なんですけどね、黒崎があそこにいましてパスが来て、よく走り切りましたね。後半2つ目のトライで明治逆転。やはり明治としては今の攻め手でしょうね、こう、まあ、フォワードでボールの近いところでボールを継続して継続して最後、一番のチャンスになった時に、外に展開すると。今の黒崎君のトライの前も3本4本、ラックボール練習してましたんでね、じわじわっと何メートルかずつ前に進んでいって相手のディフェンスを下げて、非常に優位になった時に、外に展開と、これがやはりイメージの一番のトライパターンですね。伊藤成功、今日2本目の成功、これで14対7。後半の残りは手元の時計であと17分、法政がリードを奪われました。タッチに出ます。法政の中西監督にしてみれば、怖いのは体力の切れではなくてその気持ちが切れてしまうことだと、そうですね、ずっと言っていたんですが、はい、まだまだ時間は15分ぐらいありますし、十分法政まだ動いてますので、ね、はい、体力的にはまだよく動いておりますので、これからやはり構成としてはやはり今まで通りしっかりディフェンスすることと、それからあとは敵陣に入った時思い切ってね、攻めることでしょうね、敵陣に入ってきましたので、ここからは法政はディフェンスですね。明治はいかに陣地を取っていくかということだと思います。インライン越えた明治、ここからじわっじわっと前に出ていけば明治のペース。よし、いいよ、これよ、ピックアップ、この反則はピックアップですね。法政の反則、法政の方のピックアップですね。法政は今日は非常に反則も多くなっています。まあ、ゴール前でのご覧のように20、はい、先ほどゴール前でかなりしましたからね、はい、やはりせっかく、ね、攻め込んでてもペナルティがあるとこう今みたいにこうタッチキックで返されたりしますんでね、非常にもったいないですよね。後半に入ってからは法政が明治の22メーターの内側には入れなくなりました。法政7番手離して、トライを取った黒崎、
さあここで止めた法政ボールを出せばチャンス。10メーターライン、岡本を抜けた、アドバンテージ、法政にノックオンがありました。アドバンテージを見ています。サイド、そう明治はこれこういう攻めでですね、11番の裏で戻りますがタッチ、少しずつ明治のリズムといいますか勢いといいますか、はい、そうですね、明治の本来のこう攻め方リズムが少しずつ出てきてますね、そしてフォワードプレーで余裕が出てきたせいでしょうか、はい、あの田中の動きが目立つようになってきました、はい、やはりあのフォワードが前に出てますと田中君の視野が広くなりますしプレッシャーがなくなりますのでね、いろんなこうプレーの選択ができますよね。今のようにパッとこう前が見えてキックで陣地を取ることもできますしサイドを突くこともできるということで、やはりいかに今スローインが遅れたんでしょうか。そうですね、何か明治ボールのフリーキックからプレーが再開されます。離して、そば離して、そう法政足離して、そう明治のリズムになってきました。川上立って、タクラ立って、そう速い球出し、人数は余っているがちょっと狭い、あっと抜けるか、メリーそうプレーオン、法政早くディフェンスラインを整備したい。オンサイドプレーオン、そこを邪魔しない、ちゃんと楽に入って、法政にボールが出ました。今あの法政の4番の選手がね、あのタックルドボールに対してうまくこうダイブインしたんですね。あのボールがまだラック状態になってない時に自分が飛び込んでボールを生かすプレーをうまくやりましたので、それで法政ボールになりましたね。このダイブインあるいはブリッジングというプレーはそのタックルされた、はいボールに対しての早い働きかけて、はい、そういうことですね、次の継続につなげるための早いあの働きかけということですね、まあ、それがあの早い働きかけが遅くなってしまうと反則になります、はい、反則になります、はい、今年からその世界のレベルに合わせたレフリングということで、そういったプレーも、まあ、許されますといいますかね、はい、そうですね、あの世界標準に合わせて日本でもそれをやってみようということで、あの今年から随分それそういうプレーがあの見られますけどね、学生のレベルではなかなかそれができないんですよと言っていた、そうですね、各チームだったんですが、まあ、今はたまたま非常にうまくあのダイブにしましたね、12番の浜渦キッカーなんですがこれは無理でしょうか。代わって21番入りました。メンバー変わるから21番は今野です。秋田工業時代は高校日本代表、明治のノットストレート、明治もやはりこの攻め込んでのちょっとしたミスがありますね、はい、そうですね、まあ、あの両チーム見ますとやはり攻め込んだ時のやはりミスがちょっと目立ちますね。今日は後半は28分経過、滞空時間の長いハイパント、非常にいい位置ですね。法政立ち上がってしっかり気をつけて、会場会場、これはダイレクトではタッチは終わりません。プレッシャーをかけたい法政ですが、クイックスローはしません。ノークイック、ノークイック、セットして、ボールキープ、ボールキープ、3、4、5、8、後半の残りはあと手元11分、敵陣に入った法政、法政としてはいいタイミングでラックを出して今度は走る、ここまで来るとやはり、キックを使わない、ボールを自分の手から離さないで継続するプレーを心がけた方がいいと思いますね。こうなるとやはりまた明治ボールになってしまいますしね。キックというのは、まあ、先ほどからハイパントが有効だとかいろんな話をしてますけども、まあ、原則的にはやっぱり自分の手からボールを離すことになりますんでね。先ほどからおっしゃっているそのラックを作って早い展開、これは法政大事になってきますね、はい、そうですね、このモール明治が押しています。後半のプレーあと10分切りました。自陣 10m を超えた明治、連続支配、オフサイド、ちょっとペナルティが多くなってきましたね。
このあたり難しいんでしょうね。出足を殺してはいけない、かといって反則もしちゃいけないという、はいはい、そういうことなんですけどもね。やはりあのオフサイドの位置からはやはり下がってプレーしなきゃいけませんね。前半に法政がウィング浦部のトライで先制、しかし後半に入りまして明治が川上のトライと黒崎のトライ、ともにゴール成功で逆転しています。残り10分、法政のフォワードのスタミナはどうでしょうかね。いやまだね、非常に動きは悪くないですよ、ですからまだこう精神的にも体力的にも切れてないと思いますけどね。非常に法政前に出てますね。14番は森と2年生、タクラ離して法政構成は密集になった後、なんとかマイボールにしたいところ。明治ボール、ちょっと場所が悪いから中に、場所が悪いからこっちに。今年は監督不在という状態の中で4人のコーチのもと試合を進めてきました明治大学。関東大学対抗戦では優勝、1回戦の流通経済大学も65点を取って下しています。大学3連覇は同志社に次いで史上2回目を狙っています。さあ惑星つなぎます、いいテンポになってきた。立って5、2番立って5、ブラインド抜けた鈴木、22メーターライン越えた、さらにスライダー、うんとスローフォワードか、もっと岡本が捉えたと思われましたが、ただあの一連の攻撃でやはり明治 のペースが出てきましたよね。最終的にスローフォワードでしたけども、構成としては気持ちが切れないこと、はい、そうですね、まだ十分に体力的には残っていると思いますので、後半、集中を切らさないことですね。ワントライワンゴール差、残りは7分を切っています。上げて上げて、フランカーこれダメだ、いけない、フランカーフランカーダメだ、ここはタッチは狙いません。このタックルだ、ダメだ、それタックルは被らないで、法政君オンサイドだから気をつけて。ここは明治がフォワードプレーで上回っています。こうした密集のボールがやはり明治に出るようになりましたね、はい、そうですね、明治の方に出るようになりました。ボール動かして残り6分を切りました。モールをします、タック立って立って立って、よしダメ、君はオフサイドよ、オフサイド、明治のオフサイド、マイボールにした法政、さあ外に左のラインが余っているが、ボールはつながるか、11番浦部、法政は早く集まりたい、明治オフサイド、ブリッジになってない、なってない、ボールを動いてない、もっとリリースしたボール、はい、そうですね、ブリッジングに行って、これ早くボールが早くボールが出ればそこでピックアップとか手で書くことにならないんですけども、時間がかかりましたから。さあここで7点差、残りが5分ちょっとというところで狙ってきます。そうですね、これで、7点で10点にして、最後ワントライで逆転という、その得点差に入れておこうということで、ワントライワンゴールで、はい、逆転という圏内にするという、はい、そうでしょうね、ゴールがなくてもこれで4点差になりますので、入ると1トライでいけると思います、はい、現在7点差、これが決まりますと4点差、そうですね、1トライ1ゴールではなく1トライで逆転できます。浜内に代わって内田が蹴ります。決まった、4点差、
構成としてはもうあとは残り時間徹底的にマイボールをキープし続けて攻撃を切らさないことだと思いますね。一方明治はやはりここまで来たらやはり守ってはいけません。これ攻め逆に明治の方も攻めなくてはいけないと思います。渋宮の今日の第2試合は最後までもわからない展開になりました。後半は35分を過ぎて36分になりました。攻勢マイボールにした。ここからの継続ですね、はい、継続です。早く早いタイミングで継続です。危ない攻勢。今ねオフサイドですね。その前に明治のオフサイド、はい、鈴木君のオフサイドです。出足は早かったんですが早すぎた。さあここからはここはやはりタッチキックだと思いますね。一度タッチを切って、はい、ラインアウト、はい、敵陣に入りました。攻勢の今日のラインアウトは10回マイボールがありまして7回のカット。ボールが壊れているがカット。今度10メーターライン。ここからタックルに強い攻勢。ちょっと明治のタックルがずれてますね。ここは時間がかかって明治のディフェンスラインはできました。裏側へキックはね、ここはキックはしない方がいいと思いますね。しかし結果的にタッチを切らしました、はい 結果的にはタッチを切らしたんですけども、まあ、ラックの早いタイミングに出たボールは外に散らしたらいいんですよね、で、ラックボールが遅くなって出たボールはもう一回近いところを攻めたらいいです。そういう攻め方をした方がマイボールの継続にはなると思いますね、まあ、結果的にまだ放送のチャンスは続いてますけどね。放送ボールを確保しているか。岡本ボールを持っている。さあ内田、松田が入ってきた。逆サイドのウィング、構成に反則。ノットレール。最初のタックルされたプレイヤーが離してます。上から立ってるプレイヤーがちゃんと引っ張ってます。後半残りは手元1分半。ノータッチ。構成ノックオン。もったいないですね。まあ、明治がミスキックをして、それから、まあ、反転攻勢に出るところをですね、またミスをしてしまいまして、こういう一つのミスは痛いですね。構成をしていますが組み直しです。ワントライの差、もう40分になります。まもなくなります。サイドをついていった。そう、立って中盤立って近いところで。さあ40分超えました。ここからはロスタイム。ノックオンがありました。構成はマイボールにしたい。構成ボールのスクラム、敵陣です。 10m ライン付近。ここからいかに継続するか、はい、一時攻撃では取れませんので次のポイントをいかに早く出すかですね。いいボールを入江から松木前、エースの松木前使ってきた。
出ました。いいタイミングですよ。明治もしかし必死のディフェンス。もう一つ敵陣に入った法政、ワントライで逆転です。キックを使った、明治ボールを取った。プレーが切れた。まだです。やはりこれキックを左右に使ってしまうんですね、はい、そうですね。やはりあの詰まってしまうとですね、どうもやっぱりキックを使ってしまって相手ボールになってしまいますのでね、ここはね自分の手から自分たちの手から離してはいけませんね。平下ボールを取ってこのプレーです。抜けた、前だ。12番が行った、山内。ノーサイド、明治がしのぎました。苦しい試合、互角の戦いをした法政及ばず、14対10、明治勝ってベスト4進出。しかし明治は厳しい試合でした、はい、そうですね。やはりまあ、明治も今日あの斉藤君という角を欠いてですね、まあ、受けたとき流れを変えられるプレイヤーがいなかったということもあるんですけどね、はい、今日は法政のやっぱり全員で前に出ていこうと、アタックでもディフェンスでも前に出ていこうという健闘をこう褒めるべきでしょうね。後半は明治が14点、2トライ2ゴール、後半法政は1ペナルティーゴールを返しましたが、結局14対10、明治が最後は逃げ切る形でベスト4進出、日本大学との対戦が決まりました。試合を振り返りますと、前半は法政が地域的にもそしてボール獲得でもリードして7対0、1トライ1ゴールで折り返しました。しかし明治が後半2トライ2ゴールで逆転、法政も1ペナルティーゴールを返しましたが及ばず、14対10という結果になりました。